はい、皆さん、こんばんは。おっす。はい、今日はですね、5月28日日曜日、ドラゴンズのね、試合が終わって、まあ、終わりまして、今ね、帰ってきました。はい。ですね、まあ、結論から申し上げると、ね、皆様結果は知ってると思うんですけど、まあ、3連勝できなかったっていうね、はい、っていうところです。はい。お前ね、応援が、足りず本当に申し訳ない、応援の力でね勝たせることができずに本当に申し訳ないというふうには思っておりますけれども、まあね、まあ高橋宏斗がね5回に3失点してしまって、まあまあ現場で見ててね、まあ僕この3連戦ずっと見てて思ってたんですけど、まあ木下の配球っていうのが、まあ強打に対してとかも全部強打ってドラゴンズに出てた時から外のコースをその流して打つっていうのはすごい上手いと思うんですよ。でもただそのバッティングしかできないんで多分2割3分から、まあ、2割3分ぐらいの打率しか残せない、はい、っていうところになってきてると思うんですよ。で多分これベイスターズに言っても現状変わってないと思うんですけど、で、まあ、内角の球っていうのを、まあ、しっかり引っ張って打ったりとか、なんていうんですかね、宇宙が抜けるような、そのライナーで、ね、持っていくようなバッティングとかできてると、まあ、やっぱりね、阪神の中田とか、そういうあたりのバッタークラスの、レベルになってくると思うんですけど、まあ、いかんせんそこができないんで、2割3分、一生そういう打率でね、終わってたと思うんですけど、木下は何を見てきたのかは分からないですけど、永遠に外をずっと、構え続けて、で、やっぱり、昨日もね、ライデルの、外のね、アウトハイの球をしっかりレフトに流されて、もうちょっと、大島のポジショニングが見せてたら、あそこ1点1点入ってたんで、すごい危なかった場面だったんですけど、で、まあ、結局今日も、センターに、持っていかれて、でそこからね、3点入ってしまって、まあ、なんていうんですかね、先月の横浜のね、試合の負けも、強打から始まって、まあ、悪い流れがどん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 行ってしまってっていう風になってたんで、まあ、そこをなんかね、断ち切らないといけないなっていう風な感じに、キャッチャーとして思わないのかなっていう、攻め方がやっぱり明らかに間違ってるし、で、ね、まあもちろん高橋宏斗も、まあ、なかなかね、今年も、その20歳でね経験できることの WBC っていうのに、まあ、参加してて、ね、いろんなそのピッチャーほんで大リーグのね、まあ、トラウトとかねそういうのを抑えたりとかすごいいい経験にはなったと思うんですけど、まあでもまだやっぱり20歳で、まあ、自分が全部背負い込んでやってやるっていう風な気持ちでやるんじゃなくて、まあある程度、やっぱり去年みたいにね、大胆さで、しっかりと、投げて、まあ、あとはもうお前らバックがしっかり、やってくれっていうような感じで、やる方が、もっと気楽に投げれると思うし、まあ、もちろんね、点、入れれない打線なんで、しんどいね、ピッチングにはなると思うんですけど、まあ、ほんまに、ヒロとかその全部、背負い込む必要性はないと思うし、まあそこをね、うまいことキャッチャーがリードしていけばいいと思うんですけど、なかなかそれがね、難しいキャッチャーなので、ほんまに、高橋宏斗としてもすごい大変なところだと思うんですけど、ほんまに自分で背負い込むんじゃなくて、まあ、ある程度大胆に投げればね、抑えられるピッチャーだと思うんで、まあまあその辺は、次回ね、しっかりと修正してやってもらいたいなとは思います。はい。で、まあちょっと木下はもうほんまにね、リードを、まあ配球とか、まあ今日の、佐野への、ね、4球連続で、フォアボールで押し出しとか、その後の関根のね、ストレート2つで追い込んだはいいけど、その後その決めに行く球っていうのが、全くその自分の組み立ての中に入ってないかわからないんですけど、ほんで最終的に困って外に投げたボールをしっかり流されて2点タイムリー、あそこ絶対打たれたあかん場面やったんですけど、まあもうちょっとそういうところほんまにね、ほんまに学ばないんだったら、もうちょっとほんまに木下が僕キャッチャーやってる以上、A クラスもいけんと思うし、まあもちろん優勝なんかできんと思うし、まあなかなかね、厳しいこと言いますけど、
ほんまに、あの、木下を追い抜くキャッチャーが早く出てこないといけないと思います、ほんまに。まあ、あのね、変えないといけない選手たくさんいますけど、ほんまに、まあ、第一優先事項がそうかなっていうふうに僕は思ってるんで、はい。まあ、そういうところですね。はい。で、まあ、あとは、ね、いいところで言うと、まあ、簡単にパンパンと終わらずにね、9回に、まあ、鵜飼が先頭出てね、で、最終的に細川も、今日ちょっとしんどいかなと思いましたけどね、やっぱり無安打で終わらない。で、センターもしっかりと弾き返して、ほんで、その後、高谷がね、まあ、あわよくばね、あそこはホームラン打ってほしいなっていうね、4番バッターとしては思ってましたけど、まあ、でもやっぱり初球ね、その恐れずに振りに行って、まあ、ピッチャー強襲のタイムリー打ったっていうのは、あそこはもうすごい評価していいところだと思います、ほんまに。やっぱなかなかね、21歳で4番で座ってて、あの場面でね、回ってきて、初球打つっていうのは、なかなかの勇気が必要だと思うんで、ほんまにそれをできる石川昂弥っていうね、ドラゴンズのこの21歳の4番には、ほんまに、あそこはすごい評価してあげるべきポイントだと思うんで、ほんまに拍手をね、送りたいですね。はい。まあ、ほんで、ね、まあ、昂弥の後に、ビシエドが、まあ、続けず終わってしまったっていうね、結果にはなってしまったんですけど、まあ、ただ、ね、鵜飼が出た後に、岡林、大島っていうね、なんとか続いて、まあ、ランナーを進塁させたりとかね、そういうバッティングを求められるバッター2人ともが、まあ、岡林を打ち上げてしまって、そのあと大島三振した。で、まあ、細川がね、打って、で、高谷が繋いでってなったんですけど、まあ、やっぱりちょっと1、2番がね、ちょっとうまいこと機能してないっていうのが、まあ、全体的に点が入らない理由なんだろうなっていうふうに思うんですけど、まあ、ただやっぱり大島もね、ほんまに、なかなかね、甲子園の僕あのミスがすごい、なんていうんですかね、気にはなってて、で、まあ、やっぱり今年、なんかその、打ち上げるバッティングっていうのはすごい多いなっていうふうに見てて思うんですけど、まあ、でもデータも取ってないから、ね、これが確実に、その多くなってるのか少なくなってるのかわかんないんですけど、まあ、ただその今までみたいにね、いやらしいバッティングでこういう時にはこういうバッティングをしやなあかんっていうのがなんかできてないなっていうふうにすごい思うんで、まあ、ああいう場面で回ってきてもやっぱりね、ああいうふうになってしまうよなっていうのは思った場面ではありましたね。はい。で、まあ、ビシエドに関しては広島でね、スリーラン打って、あれだったんですけど、まあ確かにね、ハマれば、やっぱりすごい飛んでいくなっていうのは思ったんですけど、まあ、どういうふうにビシエドを捉えるかっていうところであって、まあここからね、ホームラン20本打てるかっていうふうに、問いかけられると、多分まあ難しい話だと思うんですよ。で、まあ守備がうまいっていうところと、まあ僕はもう立浪監督が守備がうまい、まあある程度守備ができるっていうので起用しているとは思うんですけど、まあ高谷のね、ファーストがまあちょっと厳しいかなっていうふうに判断したのかなと思うんですけど、まあ、ビシエドがファーストでやってくれてる方が、まあ守備の安定感があってっていうところで起用してるとは思うんですけど、まあでもバッティングはね、ちょっともういかんせん、なんていうかな、今日も最後のところも、まあバッティングカウントやったんですけど、なんでね、追い込まれたようなバッティングをしてしまうのかっていう、まああれが多分一番今まで去年とかもね、ゲッツーが増えてた理由になってくるあたりだったと思うんですけど、もうね、ああいうところでやっぱランナーを返せるようなバッティングをできないと、やっぱ難しいですよね。まあホームランはやっぱいらないんですよ、そんな。バコバコ打っても、結局それが勝利につながらなかったら何の意味もないんで、やっぱああいうところではね、まあ、ランナーを返すバッティングっていうのを、徹底してやってほしかったなとは思いましたね。はい。まあ、なかなか難しい場面ではあったと思うんですけど、なんかちょっと、ね、大島、ビシエドの、がね、その中堅として、引っ張ってほしかったなっていう場面を、なんか、やっぱり、ね、言葉悪いですけど、まあ、ちょっと、まあ、B クラスの負の象徴なんかなっていうふうにやっぱ改めて感じてしまった、まあ現場で見てて思った試合ではありましたね。はい。まあでもとはいえね、先週とか先々週みたいに簡単に終わってしまう、なんか
でもほんまに嫌な負け方が続くなっていう負けじゃなくて、まあよく苦手としてるね、横浜 DeNA にも、しっかり勝ち越して、で、交流戦に挑めるっていうのは、すごいでかいところだと思うんで、まあもうほんまにね、来週から、ソフトバンク、強いです。強いですけど、点はしっかり取れるチームにはなってきたと思うんで、はい。まああとはもう、ピッチャーが背負い込まず、打線がしっかりと援護して、噛み合ってくる打線、チームになってこれば、ほんまにね、上に行けるようなチームになってくると思うんで、はい。めげずに、僕らはね、応援していきましょう。はい。嫌な巻き方じゃなかったんで、火曜日から、いいスタートがまた切れると思うんでね。はい。じゃまた火曜日から交流戦、応援していきましょう。はい。じゃ福岡に行かれる方も、ぜひ、ぜひじゃない、しっかりと応援してきてください。はい。よろしくお願いします。じゃあ、日曜日、週末、また明日からね、仕事始まりますけれども、また一週間ね、皆さん頑張っていきましょう。はい。じゃあ、今日もご視聴ありがとうございました。